Danske tekster af Jesper Buhl Scandinavian Text Service 2018 こんにちは韓国人のですじゃあ今日は何をするかというと皆さん卵スフレって知ってますか最近韓国で本当に流行ってるものなんですけど1000回だけかき混ぜたら卵スフレができるそうですそれで本当に1000回だけかき混ぜたらできるかなちょっと確認してみたいと思いますそれで今日は卵スフレを作ってブルダポコミューと一緒に食べるつもりですじゃあ今日もよろしくお願いします thank you いただきます。音がすごい。あー、こんな感じか。ふわふわ。食べてみる。うーん。うーん。うん。 めっちゃ美味しいこれは、昨日作ったものですけどどうですかなんかケーキみたいに作ってみたんですけど今日は本当に卵スプレーが食べたくてこうやりましたはい。でもこれも食べてみます <laughs> すごいえすごい やばい口に入れる瞬間なくならすごいおいしいどっちもおいしいけど多分うんこれはちょっとデザートっぽいこれはちょっと食事っぽい <laughs> <laughs> でも本当にこの二人が似合うやっぱりブイダックボッコミョンは最高私もともと辛いのが大好きだから ごこめの上にこれを乗せてい食べたいと思います。これ,れこれすごい。うーんうーんすごい。一緒に食べると全然辛くない。これすごいね。すごいねすごい。どっちがもっと美味しく見える？美味しい美味しい。 でも3秒以内に取ったら大丈夫 私は日本人の友達いるけどなんか日本人は辛さに弱いイメージがある出てるよねなんか韓国人は「えこれ普通だね」って食べるものを日本人が食べたら「え辛い!」って反応するからやっぱり韓国人は辛いのが好きだから小さい頃から辛いのずっと食べてるから。 本当においしくてずっと食べ食べたいあもっと多く作ったらいいのにこんなに美味しいとは思わなかった <laughs> でもさ、これもこれもこれだけ食べたらうーん多くは食べないかも。これだココメン一緒に食べてるから。ルッキー 皆さん、じゃあいいこれとこれ作って食べてみてください。本当に美味しい。<laughs> うーん。これ一口に食べられるかな？挑戦してみよう。 一口に食べられるって。思ってますか。うん、どうですか。いただきます。うん。うん。うん、完食。ごちそうさまでした。 今日は本当に美味しかったですなんか量も結構よくて本当に残り物なしで食べられましたあ皆さんぜひ家で作って食べてみてください本当に美味しいですでも食いだこ米とか他のものと一緒に食べるのがおすすめですちょっと甘いので一緒に食べなかったらちょっとしか食べられないかもしれません皆さん今日の動画は いかがでしたか。今日の動画が面白かったら次の動画もご覧ください。はい。じゃあ次の動画では何しようかな。じゃあ次の動画でまた会いましょう。バイバーイ。